一大決心して家出をしたことがあって、中学とかの時かな、ママとすごい大喧嘩をして、もう出てってやるみたいな、ルイなんていりませんみたいなこと言われて腹が立って家を出たのね。 2,3 時間ぐらい歩いて親戚の家まで行って、私がガラガラして家出してきたって言ったら、そうみたいねみたいな、え、なんか電話来てたのって言ったら、いやあ、いるよって言われてその親戚の家にもうママ待ってたって行くってさ言ってないのにさ、行くならここだろうって思ったんだろうね待ち伏せされて帰るわよって言われてえーって言って帰るっていう、ママンからは逃げられなかった。